今日は中村区免疫の辺でお接したんですけど、はい、ちょっとあんまり時間がたくさんあるわけじゃないんで、はい、普通に検査していくんですけど、はい、今お客さんにも安全帯つけてもらってて、はい、で今回この一面、はい、ね、一面塗装で、はい、10月のいつ頃でしたっけ、10日ぐらいですかね、にお問い合わせいただいて、はい、もう例えばここができる前に、要はそんなに期間がないもんですから、その期間内にできますかということで問い合わせいただきさせてもらって、そうなんですよ、その今ここ何にもない状態なんですけど、最近まで解体してたんですね、元の建物があって、はい、壊して、はい、で壊す前はもう壁がギチギチまであって、はい、一切やってなかったんですよね、はい、工事が築何年ぐらい、45年ぐらいだと思います。45年で鉄筋コンクリートの建物 で、はい、でやっぱりひび割れが入っちゃったりとか、はい、まあ雨漏りは幸いしてなかったってことなんですけど、はい、そのもう足場が建てれるうちに、はい、この隣の建物がないうちに、はい、10月中いっぱいぐらいでね、取ってきましたので、ね、もうなんとか段取りできまして、はい、で無事今塗装工事が終わるところまで来て、うん、まあ、最終の検査、解体前の検査を今日やってもらうっていう流れですね、はい、ありがとうございます。お問い合わせ自体が10日で、着工したのは本当つい最近ですよね。そうですね、1週間以内ぐらいですよね、着工したのは、うん、はい、動画をお楽しみの皆さん、ご視聴ありがとうございます。ちょっと宣伝告知になるんですけど、今回12月12日夕方の5時から名古屋でとび職限定の名刺交換会で、これは取引したい人、されたい人っていうかな、元請け下請けちょっといろいろ集めて、すっごいとび職足りてないんでやろうと思ってます。詳しくは概要欄にリンク貼ってますんで、そちらから飛んでください。あとなお今後ね、これ12月過ぎて、今年過ぎても、いつでも今後これ定期的にやろうと思ってますんで、この動画見た方はぜひ興味あったら名刺交換会、セミナー、なんだろうな、マッチング系、まあ外壁塗装とか塗装屋さんとか帽子屋さんとか、いろいろ建設業に特化していろんなイベントやって、みんなが勉強できたり成長できたり取引が増えたりっていうことをちょっと考えてますんで、ぜひそちらの方も参加もお願いします。それでは続きをお楽しみください。そう、でもやっぱりお施主さんと一緒に足場登って確認できるとお互い安心かなって思います。そう、うん、はい、なんかここ少し新しいですね、リフォームであれしたんですかね。あ、そうですね、変わってますね、防音のサッシになってますね。あ、綺麗ね、綺麗あ、で、そうちゃんとこのリフォームしてて、このジョイントが2個あってちゃんと両方やってある油性の塗料で塗っていて、はい、塗料って水性と油性って、はい、まあ、水道水で希釈するタイプと芯内入れて希釈するタイプとありますけど、うん、うちは基本油性を使っていて、はい、でやっぱ艶がめっちゃ綺麗に出ます。映りますか、この反射した艶目で見るとめちゃめちゃ、そう、カメラに収まるからあれだけど、はい、ちゃんとツヤツヤしてコーティングで、コーティングでなんかやってるのかな、そうですね、埋めてありますね、ヒビとかに入ってる、うんうん、ちょっと補修工みたいなの若干出ちゃってますけど、もともとのかもしれないですけど、もしかしたら、うん、こうやってちゃんとサッシ周りも綺麗にちゃんとテープ貼って、はい、ライン出ししてありますね、うん、ちょっと残っとるけどね、これが多分下に気持ち潜ってるなちょこっとのことだったら営業や現場管理がちょっと綺麗にしたりもしてますね、さすがに。でこのあと7階建てが建つんですよね、こっちに。そう、ビルが建っちゃうからそんなに多分劣化しなくなるんですけど、念のため、まあ、ぴったりではないですけど、こんな足場が少ないような隙間ができることは絶対ないと思いますので。そうですよね、うん、このタイミングを逃すと、もう一生こっち側できない、そうから、はい、そう、2、3週間の間に、はい、
ね、なんか見ると結構その外壁の柄がムラムラですよね。まあムラムラだけど、こうビルだと外から見ることはないですから、まあ、確かに7階建てが建っちゃうから、うん、これ塗装で出た柄ではないんですけど、今回のこの地がもう荒れてる、ね、そう、そういうことなんですよね、うん、コンクリートがちょっとボソボソなり始めてたんで、タイルの建物とかマンションとかだと元々のシーリングがあって、うん、その上に薄くだけ打つ業者とかも結構多い、大型になればなるほど、あの回収で現地調査するともうポロって取れちゃってたりとか、そう、2層あるんだよね、薄いのと、はい、で元々の新築のが出てきて両方ともボソボソで劣化してるとか、まあ、きちっと特に目地に関しては打つ、はい、厚さが取れないと耐久出ないからすぐポロンと取れてきちゃうんですよ、うん、でコンクリートのその目地はもともとへこんでるから ALC とか1回目は、はい、ちゃんと5ミリ以上厚みがつくなら増して打ちでいいんですけど、うん、もう既存で打ってあるとか、はい、あとタイルとかはもうシーリング打ってあるから、はい、撤去して打ち替えれないと意味ない、ね、なんか汚れたさ、これが気になる。いや、ついちゃってるんだよね、シーリング打った後に。なんだろうね、上から養生かなんかばらしたら出てきちゃった。このシーリングとかについちゃってて、石膏したの。ね。あとこう。シーリング自体は綺麗ですもんね。でもちょっと若干ついちゃってるとかあって。でこういう窓周り施工するときに格子ついてたら外してくれる、はい、外して脱着しながら やっていきます。オッケーそうですかね。オッケーですか。無事終わってよかった。あとは足場外すだけ。いつもその何かあったら連絡してくださいねって伝えてるんですけど、こちらにも、はい、建物建っちゃうと、はい、どうしようもできんくらいかもしれないけど、ね、ここの場合はそう、ここの場合はね普段は、まあ、その足を外す、まあ、外す前にしっかり検査して、はい、ご了承もらったら書いたりして、うん、もし万が一何かあったら、はい、まあ、はしごかけてちょっとシーリング打ったりとかそういうことを対応してるんですけど、はい、はい、何もないのが一番ですけどね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、あとは、はい、解体の日時手配して、またご連絡させていただけば、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ、あとは、私も細かいとこを見てきます。締め、まあ、はい下手くそだね、その動画の流れが分かってない。一応ね、まあ、汚染検査、はい、本当は職人がいるときにできるのがベストなんですけど、はい、あと職人さんとタイミングが合わなくって、でもせめてお施さんと一緒に見て、はい、でちょっと直してほしいってところがあれば職人さんにちょっとしてもらって直したりとかってあります、うん、でも理想はお施さん、職人、はい、現場管理や営業が立ち会って、はい、その場で全部その場で直してもらいながら、はい、じゃあこれで OK だねって迎えるのが一番いい流れですね、うん、そう、車内検査とお施さんとの検査と、はい、いろいろありますけど、うん、はい、まあ、あとはですね、そう、疲れ気味だわ。もう疲れそう。もう疲れそう。今何時だ。あ、やばい、もう行かなかわ。じゃあ、はい、これだけ、あ、これじゃあ、はい、終わりますかね。はい、そんな感じです。ありがとうございます。あと証拠直して帰ろう。はい。じゃあ、また見てね。OK。 よし。